皆さんこんにちは、しろです。よろしくお願いいたします。ということで、10月12日木曜日のモンストニュースまとめをお話ししていこうかなと思います。予想外でございました。はい、まあね、タイミング的にはね、ハロウィンがこの後あったりとか、まあ後半ね、まあ、前半に通り部コラボっていうのがあったので、まあアルファが来たりとか、まあ普通の新イベになるんじゃないかと、ちょっと休憩のシーズンに入るのかなと、いろんな予想が飛び交っていたんですけれども、まさかでしたね。コラボが続くと思いませんでした。はい、コラボが発表されました。しかも誰も予想してなかったんじゃねえか。こちら、ジョジョの奇妙な冒険ジ・アニメーションでいいのかな、読み方はね、ジョジョ第2弾が発表されましたと。まさかすぎる。ガチでまさかすぎます。ジョジョは予想外。前回は6部だったっけ、6部の、ジョリーンとかのあのアニメのところが、まあその時アニメをやっていたから、ジョジョっていう大きいタイトルとできたんじゃないかって個人的には思っていたんですけれども、できるんかい、普通にできるんかいと。しかも今回範囲になっていますのが、3部でございますと。はい、私ね、そのジョリーンとかのね、第1弾のジョジョが来た時に初めてジョジョという作品に触れまして、まあ1周しかね、それぞれしていないので、1から6ね、全部1周しかしてないので、正直めっちゃ知ってるかって言われたらめっちゃ知ってはいないんだけど、結構面白いってイメージがあったのが3、5だった気がするんだよね。で、どれが何部だったかちょっと正直覚えてないんだけど、3部5部が面白かったと思うんですよ。で、今回発表されたキャラで確信しました。この部は面白かった、面白かったはずです。いや、もう読み直すけどね。当然アニメも見直して、読み直してはくるけど、発表されたから早速いきましょう。で、今回もかなり長いニュースだったから、重要、超重要じゃないところに関しては、まあ、一部カットさせていただいてます。よろしくお願いします。1体目、ジョー太郎。ドン。はい。新しい方のジョー太郎ですね。まあ、3部の方のジョー太郎って言い方をした方がいいかな。まあ、第2弾で登場するジョー太郎ですね。はい。性能見てくださいよ。恐ろしいキャラが出ちゃった。これ強いね。地雷ダメをワープ、転送壁にまで対応しているキャラになっておりまして、で、属性キラー持ってて、超バランスもいけると。むちゃくちゃ強いだろうね、これ。うん。超アンダメ、超マインスイーパーって、超アビの火力が出るとこ2つもらって、かつ属性キラーもらってる超バラなのに、ウォールブーストまでもらってるってのが相当偉いっすね。これめちゃ強いと思うよ、これ。これめちゃくちゃ強いっす、このアビリティだけ見るにね。うん。で、使えるところでいうと近畿深淵の火だったりとか、あとあそこか、新重心玉の一応クエスト、まあ難しい難易度の方に関してはね、ダルトニャンがいなかったりすると難しいってなった人いると思うんですよね。そこに、枠として入ってきてくれるというキャラになりますね。めちゃくちゃ強いね。で、これマイキーとかと同じパターン、こんだけ強くて現状で活躍の場所をもらっているのにもかかわらず、その後に使えそうな雰囲気が出てる転送壁、このパターンマジいいと思うわ。本当に今使えてかつ転送壁持ってるってむちゃくちゃいいパターンなんですよ。で、友情ルミナスレイですからね。ルミナスレイよ、3体目ですかね、ルミナスレイに関してはね、アーキレット、ヤクモン、そして、ここに来たジョー太郎でございます。これは強いね、さすがにね。ただまあ無理やり、まあこれ正直弱点になってないですけど、で SS もね、ムービー見た感じはかなり強そうだったんで、一旦それは置いといて、まあ、友情だね。無理やりっていうか、まあ、一部ちょっとした弱点を挙げておくと、あのルミナスレイってさ、このポンポンポンってつけて3個ボーン弱点当てて敵を攻撃するみたいな友情コンボなんだけど、ワンパンとかにはちょっと向いてないかもしれないね。なんでかっていうと、サブ友情も強すぎる。これルシファーパターンですね。うん、そのワンパン友情っていうのがターンの最後とか、ルシファーみたいにラグで出るみたいな感じの時にサブ友情が強すぎて、サブの友情が先に倒しちゃうって事故は多々あると思う、これ。うん、でお互いがお互いこれで誘発しても超バラなんでね、遠吠え出せるわけではないので、まあ、そこが唯一弱点、弱点ではないですけどね。強いに越したことはないんで、いやこれバッティめっ強いっす、めっちゃ強いと思う。これルミナスレイっていう友情がそもそも強いのにもかかわらず、これ反射、いや反射ウォールウォームが強いんすよ、マジ。これ超バラ乗ってこないですけど、属性キラー乗りますから、いや反射ウォールウォーム強いんすよ、これ友情として。もうこれ反射ウォールウォームっていう友情が強いのね、そもそも。いやーこれようもらったな、これ強いっすね。今年はコラボっていうか、10周年までだったのか、オリジナルキャラを強くしようっていう流れは。こっからもコラボいっちゃえと。これは強いと思います。どう考えても普段ね、ある程度の平均点をね、出してくるようなコラボっていうキャラの中でもちょっと頭一つ抜けた性能ではあると思いますね。はい、あとはまあ使ってみてからね。はい、じゃあ2体目、
家教員のやき、はい、だのりやきだったよね、はい、家教員ですね、家教員さんとかで呼んでたからちょっと名前は合ってるか分かんないですけど確かのりやきとかだった気がする。はい、で超アンダメージウォール、アンチウィンド、超アンチワープ、この3つ持っていますので離れ国にいけるキャラになっておりますと。で、離れコリドにね、火力も大事だけど時点でやっぱスピードがすごい重要になってくるクエストなので超スピっていうのはかなりメリットなんじゃないかなと思いますね。で、友情も強いし、うん、で、SS がね、なんかね離れ国に追撃であんなにダメージ入んないと思うんで割合っぽいんじゃないかなっていうのはみんなで見るニュースの時には言ってたね。で、割合なんであればなんか3本バーッ飛ばすんだけど部分が3個当たったりしたらかなり割合としては強い割合になってくるんじゃないかなというふうにも見えたので、まあ割合の方にもいけるよプラス離れ攻撃の適性出すよっていうので、まあ現状ではもう十分な性能なんじゃないかなという感じですね。はい、じゃ次ポルナルフ。はい、ポルナルフでしたね。まあこの3人じゃなかったらどこが組んだって話ですからね。はい、でワープ減速ウィンド転送というね結構なオタクアビリティをね持ってきましたね。な今回のね発表される光属性は全部惜しい、うん、あと地雷があれば天魔4なのにみたいなの結構いたんだけど、まあこれも、そんな感じですね。地雷ないの天魔4とかではないと。ただ境界と同じようなアビリティ持ってるっていうのが、配信中もすごいコメントとして多かったので、もしかしたらこの後ねポーンと来るような、ところになってくるのかもしれないですけどね、うん、楽しみですね。はい、でもポジションキラー持ってて、でこのシルバーチャリオッツの最後ズバーンってやるのがあったんですけど、天魔を最終ゲージ、まあ、ダウン後ではありますけど倒しきってたんで、なかなか火力を出せる系になってくるのかな。うん、まあポジションキラーが前提にはなってしまうと思うんですけど、超ワープポジションキラー、こっから厳選紋章とかも入ってきたらかなり一撃ドン系の SS になるんじゃないかなっていうふうには見えますね。ただなんか見た感じね、ボスの中央通る感じでね、弱点が直線上になきゃいけない系なのかなっていうふうにも見えたんで、ここは使ってみてからのお楽しみって感じですかね。はい、でやっぱねコラボアルファしちゃダメ。うん、だって今回でマジ確信した。だからちょっとね嫌だったっすもん、逆に。今回アルファじゃないんですよね。で、アルファだった過去のさ、リゼロ、SAO。これさ、正直アルファのせいでさ、第1弾とかのやつの重心化解読がほったらかしだったじゃないですか。ならをそっちもこっちでやってほしかったなっていうのがどうしてもね、やっぱ感想として出てきちゃうね。まあ今回ね、ジョジョがね、そうなんなかっただけ全然いいんですけど、やっぱアルファはオリジナルキャラでやるのが一番だなっていう風に今回感じました。なんでかっていうと、今回重心化解しました。はい、第1弾のキャラがちゃんと強化されたわけですね。ジョリン。はい、ジョリンから見ていきましょうか。はい、超アンダメ、アンチワープ、魔法陣、超減速っていう感じなんですけれども、まあ、いけるところっていうとちょっと増えたかなぐらいの性能で落ち着きまして、肝心なのはですよ、サブ友情コンボでございます。ハイプラズマ、超砲撃型です。ありがとうございます。超砲撃のハイプラズマ。はい。これは強いでしょうよ。だってもうハイプラズマっていう友情コンボがクソ強いですからね。しかもこれ超減速で走りやすいでしょ。さすがに強いかな、これハイプラズマはね。まあただね、薬物強いって言われてる理由は、ハイプラズマが全てを占めてるわけじゃないんですよね。あいつはもう殴りも強い、SS ぶっ壊れ、おまけでハイプラズマっていうので、やばいって言われてるところなんで、まあハイプラズマだけではどうかって言われたら、まあまあですけども、ハイプラズマクソ強いですからね。めちゃくちゃ強いですから。しかも貫通でね、ルートいじりやすいっていうのもあるから、めっちゃ強いだろうな、これもな。かなり強めなキャラなんじゃないかなっていうふうには思いますね。なので、あとは使ってみてどんな感じなのか、どれぐらいの威力なのか、みたいなところかな。あと使うところとかもね、大事になってくるんで。はい。ってことで、重心化解2体目、ジョータロー。ジョータローはね、まあね。超 AGB の魔法陣、そしてブロック、減速壁、で、持ち前のね、全属性キラーでございますよ。はい。で、一応耐性が増えたりしたのかな？で、アクセルがあるんですけど、超アクセルじゃないんで、正直使いづらいアビリティですと。なんでまあ、大きくアビリティで変わったところっていうと、キラーが等級上がったりとか、そういうのはなかったって感じですね。据え置きですね、ほぼ。はい。で、SS。で、SS もね、ムービー流れてたんですけど、多分変わってないんじゃないかな、大きくは。遅延プラス、ね、オラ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 のやつだと思う。遠足とかっけえよな、これな。それぐらいかな。で、友情がでも大きく変わったかな。この調教ラウンドスパーク。で、そもそもラウンドスパークっていう友情が、確か、味方に触れて、3番目にこの友情を持ってる味方に触れる時が一番強いんですよね、確かね。ラウンドスパークって。1体目にこのジョータローに触れるだとちっちゃいこういう風な感じになるんじゃなかった？で、2体目に触れるとそれがちょっと大きくなって、3体目に触れるとめっちゃでかくなって威力も高いみたいな友情なんですよね。だからこの3体目にこのジョータローに触れられるっていうので、さらに超強ラウンドスパークになってるんで、
それ理想出したら相当じゃない？うん、調教ですからね。意欲も結構上がってるでしょうし、これ全属性キラー持ってきますから、まあなかなか友情はやばいんじゃないかなっていう風に手前では思いますね。うん、これ楽しみですね、調教ラウンドスパークはね。はい、じゃあ最後ウェザー。はい、ウェザーがですね、まあ多分コラボキャラの中でもトップクラスに不遇扱いだったんじゃないかな。結局第1弾からここまでもうほぼ使ってない、ほぼほぼ使ってないですねこのキャラはね。はい、なのでここでかなりね巻き返しが期待されているんですけれども、ダメオワーブブロックの減速、余裕の4アンチアビですね。でこれ友情ブースト M からの全敵落雷とバラードショットガン、ここはまあ強い、今まで通り友情は強いんよ。で肝心なのが SS ね、うん、SS 前回割合だったんですけれども大きく変わったっぽいです。自強化して停止後にヘビーウェザーで敵を状態異常にするっていうものなんですけれども、その後についた SS のムービーでは少なくとも防御ダウン、麻痺、あと弱点露出、弱点効果アップの4つが発動していました。でこれが何種類マックス発動するのかっていうのもちょっと分かんないですし、全てが確定で発動するのかっていうのも多分ランダムだと思うんですけどね。だから早坂の SS みたいな感じでランダムでどれかが発動するっていうところなのかな。で多分だけど1個は確定があると思うんですよ。防御ダウンはいつでも確定、それプラスなんか違うのつくかもねみたいな感じになると思うんで、その確定が何かだね。これが麻痺とかだったら最強だと思う、めっちゃ強いと思う SS は。うん、けど、うん、多分防御ダウンが確定で後がランダムとかになるのかな多分ね。まあここはだから使ってみて知りたいですよね、ウェザーに関してはね。はい、てな感じがジョジョの、ガチャの方でございましたと。いやいいねこれ、いいな重心化回もらえてて。いや3部見直してまた上位入れ直してこよう、めちゃくちゃ楽しみですね。はい、そしてパック意義、はい、意義ですね。いや完全に守護神だと思ったんですけどね、意義普通にパック、まあ、戦ってますからね。本人もなんか一メンバーとしてね、あの主人公集団の一メンバーとしてなんかあのね、あるじゃないですか、こいつはこいつと戦う、こいつはこの敵と戦うみたいな、その感じのねマッチ組まれてましたからね、意義もね。なのでまあ意義も普通にキャラとしてちゃんと登場しましたよと。もうな、大きい将軍と似てますね、アビリティでいうとね。で SS もかなり追撃の威力出していましたので、パックにしては強い、パックにしては強いっていうか、もう最近パック結構キャラパワー高いんですよね。なんで友情でちょっとバランス取りつつ、アビリティと SS の部分っていうところに強さをもらえたのかなっていうキャラでしたね。はい、これも買いかな、強さだし大きと被ってるってところがね。でこのアビリティマジ少ないんですよね。はい、で次守護獣、おっ、イギリだもん、守護獣あるのと。そうだよね、前回もスタンドだったもんね。前回はジョリーンのスタンドの、ストーンフリーだったんですけれども、今回はジョータローだね、スタープラチナが守護獣になります。スタープラチナってもう、だってこれさ、性能の話出る前にコメント欄とか俺とかもみんなこれ遅延だろってずっと言ったんですけど、その通りでございます。効果だけを言うとパック、キューベ、この辺のまあ相当強いと言われている守護獣たちと同じ効果、画面上全ての敵のヒットポイントを50万削って、99% の確率で一旦遅延の、まあ、遅延守護獣の一体ですね。違うところがこの守護獣が使えるようになる発動条件、パックは敵倒す、キューベはヒット数で、ここがターン開始にヒットポイントが 40% 以下、どっこい。うん、やっぱね、同時に倒すとかアイテムを拾う系っていうのはね、クエストによってはちょっと難しいクエストがあったりするんだよね。そういう時にパックとかが使えないってなって、次キューベ行ってヒット数なんだけど、ヒット数も稼げない、そういうのがあるところで使うって感じだと思う。だからまあ例を挙げると天魔5とか、天魔5も同時処理っていうのもちょっとしづらいし、ヒット数1000っていうのも、めちゃくちゃ稼ぎづらいんですよね、相手が投下しちゃうし。なんで稼ぎづらいって時とかに使うっていう感じになってくるのかな。なんで即上げるみたいな感じにはしない方がいい気がしますね。即上げるだとこれ結構ね、ヒットポイント 40% 以下、この条件のやつ他にも守護獣であるんですけれども、入れておいたけど全然使えないってことやっぱ多々あったりするので、なんですぐ上げるっていうよりは、まあなんかそのこいつがね綺麗に使えるっていうクエストが来たら上げてあげるっていうのがいいんじゃないかなっていうのが現状の見解ですね。効果で、効果だけを見るんであればめっちゃ強いと思いますけど、やっぱねパックがちょっと最初からやりすぎなんですよね、あれね、パックのせいでこうなってると思う。はい、で超究極大事ですね、こちらバニラアイス。はい、もうこれが超究極一発目で、かつ宝箱2個獲得できる、まあ、ガチャゲンでも周回ができるっていう周回系の超究極になりますので、まあおそらく後半にね、あのね、うん、まあ、D のね、D の意思を継ぐものがね、
出てくると思います。はい、なんでそいつがね、おそらくまあほぼ格と言っていいでしょう。うん、ほぼ格っていうか、今までのコラボ、この後の長期曲なんだろうってみんな予想するじゃないですか。絶対それ、うん、今回も確信に近いものがある。で、仮にその D さんがね来たとしたら、マジで俺の感覚ね、最初初めてジョジョを読んだ時の感覚で言うと、俺マジ無残級なんだよ。その敵の強さのイメージ、イメージって大事じゃん。敵ってこれぐらい強いよっていうイメージがあるってのがあるじゃないですか。うん、マジ無残以上、無残以上のものを当時読んだ時に感じたから、めっちゃむずくなる気がする。一発勝つ系だったらまあむずいと思います。はい、なので、ちょっと気をつけておきたいところですね。気をつけようがないですけどね。はい、ってな感じでございます。じゃあ他にミッションございます。イギーのミッションがありますと、イギーにコーヒーガムをあげて報酬をゲットしようと。これは簡単ですね。コーヒーガムをあげるだけです。さあ、その報酬こちら。はい、まあ交換の報酬なるものだったり、ガム回数報酬だったりとかがあったりして、まあコネ書取れる、勲章取れる、結構熱いアイテム取れる、かつジョータロー&イギーというねキャラも運極で、この報酬走り切れば多分もらえるようになってくるのかな。まあこの辺複雑だったら別で動画出させていただきますので、そちらをご覧いただければなと思います。はい、これでコラボ情報が、一応以上ですね。まあ、他にもちゃんと降臨とか発表されてますので、そこはね、実際来た時に待ってみるか、モンストニュース見直していただければなというふうに思います。はい、じゃあ次、アップデート情報でございます。アップデート。まあ、二つ気になったところがあったんで、これだけ言うね。一つ目、総合引き換え所。今まで、そのね、ラック引き換えってところはラック引き換えをして、メダル引き換えはメダルの方から行って、オーブ引き換えなんてなんかフレンドかなんかのとこから行くよね。うん、でそういう引き換えみたいな交換所的なものが全て一箇所のところにまとまるようになりましたよと。これ神っすね。うん、これマジでいい。うん、あんまりなんか定期的に引き換えたりしないものとかって、あれどこにあったっけみたいな、やっぱなること多かったんで、これはマジ神アップデートだと思いますね。2つ目のアップデート、はい、ワクワクの力、まあワクワクの身をね付け替えるって時にですね、まあ誰かから誰かに移すステッキを使ったりするって時ですね。その時にその付け替え先の方に英雄の証を付けれるようになりますよと。これマジいいね。うん、これめっちゃいいと思う。一回一回戻って英雄の証つけてみたいなのやってましたからね。だからこれはすごい神アップデートのもう一個だと思いますね。はい、これがまあ気になった2つのアップデートですね。まあ、他にもね、以前発表されたものとかも一気に来るものになってますので、まあかなり使いやすくなるんじゃないかな。名前検索とかあるしね。はい、楽しみですね。はい、そして今日これだけで終わんないんだよね。終わんなかったんだよね。恩返し9段10大恩返しの9段でございますと、まあ、8段7段あたりでね結構ぶっ飛んだものやりすぎて、いやいやこれ超えられますっていう話になったんですけど、余裕の超え方してきました。こちらタップで200円ガチャリドララッシュ、ガチャリドラッシュか。はい、タップしてガチャ連数を増やすミニゲームの結果に応じて最大200連のガチャが無料で引ける。これねバカです。これねバカ、これね、なんで俺がもうこれ知ってるかっていうとですね、これコトダマンからですね。はい、コトダマンの方でですね、連打召喚っていうかなりの神ガチャが、一度じゃどこじゃないですね、もう何回か来たことがありまして、まず4つボタンがあるんですよね。でそのボタンがどれか1個光るんですよ。でその光ってるポジションをこうやって連打するので、また次右下行った連打、次右上行った連打みたいな感じで、この4つのボタンの光ってるところを押し続けるんですけど、25秒の制限以内にこの連打、光ってるところの連打できた数だけガチャが引けます。バカでしょ。もうバカだと思いますね。これ泥酔してても10連は引ける。うん、これね、経験者から言わせていただくと、結構何回かやり直すだけで、まあ、連打得意な人に関しては一発でいけたりすると思うんだけど、何回かやり直すだけで上限いきます。はい、で今回上限200。これ200連ってアホだろ、これ本当に。これはやばいって、200連って。いったオーブ換算1000個っすからね、やりすぎだって。これね、限定入ってないとかならわかるよ。あと最新のキャラが全然いないとかね、そういうならわかる。だからコトダマンはそこでバランス取ったんですよ。最新のキャラとかは入ってない、一番強い限定とかも入ってないっていう感じだったんですけど、もうこれ入っちゃってるじゃん。入っちゃってて200円やばいって、これはやばい。うん、でね、あとね、これね一番大事なこと言います。楽しい。これね楽しいっす。これ俺マジで楽しい。うん、コトダマンの初回の時めっちゃ楽しかったもんこれ。うん、だからね、多分これ相当楽しい。だからコトダマンやってる人は多分経験者なんですよ。このだビーター状態で入れるわけですよね、このガチャに。いやこれねマジおもろいんで、いいっすね。こういういいところをね、お互いガチで取り合ってるってめっちゃいいと思います。コトダマンの面白かったっていう、受けが良かったっていうのがモンストに来て、でモンストのマルチガチャとかがコトダマンに行ったりしてるんですよ実は。うん、だったりするんで、まあ、このねガチャ交換が
素晴らしいものを生んでると思います。でちなみに残り10秒間の間に関してはその光るってところがポイント2倍になったりするんで、結構ね何回かやればコツもつかめてきて200連は達成できるんじゃないかなって思いますね。あーでもコタマンの方何秒以内だったっけな、30秒とかあったかな、もしかしたらね、まあ、もしかしたら時間数とかそういうののちょっと差はあるかもしれないですけれども、過去にやった感じだとこれは結構面白かったし神イベント認定されてましたね。はい、で大事なところは何回でもやり直せます。はい、おーっつって180連つって、うわ20連届かなかった、やり直しできます。これやばいっすマジで。ちなみに俺これめちゃくちゃ苦手です。コトダマンで俺最大連打数行ったことないっす。うん、届いたことない、めっちゃ苦手なんですよ連打。どこで行く、俺親指で行くタイプなんですよね。親指で行くタイプでこうやつなんですけど、マジで無理で、これマジで最大行ったことないんですよね一回も。うん、なんでちょっとやだね。だからまあこれ4人でやったらいいかもしれないですね。右上担当、右下担当、左上担当、左下担当で4人でこうセットして、で次の人こっちみたいな。あーこれ4人プレイができるわけね、うん、だからお友達が4人いる方はね、あ3人いる方か、はい、自分と合わせて相互で4話か、うん、協力プレイみたいなのできたりするかもしれない、まあ、絶対1人やった方がいいと思いますけど、はいってな感じですね。はい、もう完璧な恩返しが来ましたと。でこれさやばくない、10段恩返し、10段恩返しのさっき10個目、もうハードル上がり方やばくないですか、半端ないですよねこのハードルの上がり方。いやこれやばいよね、ちょっと楽しみですね。まあ、気になる方は多分コトダマン連打召喚だったりコトダマン連打召喚とかでも出るんじゃないかな。はい、そうなので多分コトダマンのね実況者の方々が上げてるやつがあると思うんで、まあ、どんな感じなのかなって見たい人は多分それ調べると、見れると思いますね。はい、じゃ次最後ですね、受信が回、今回は家康でございました。徳川家康、まあ、家康はね、まあ、地雷等級が高かったんで、そっち側伸ばしてくれるかなと思ったんですけど、まあ、転送回もらえたのは相当偉いと思いますね。超 AGB、アンチ転送の、超マインスイーパー L と。はい。で、こっち伸びましたね。友情ブースト。はい。友情ブーストに伸びましたと。まあ、友情ブースト乗って超絶艦砲12と超絶艦砲8、まあ、サブ貴族性にはなってしまうんですけれども、まあ、総合火力に関してはまあ文句ない強さを持っているとは思いますね。これに UV 乗ってくるんでめっちゃ強いんだけど、最近のさストライクとかロキとかナナミとかのさ友情を見て俺思ったんですけど、あのね、威力上がってればいいってもんじゃないんだなって最近感じた、うん、結局やっぱ阻害されないとかいろんな複数の敵に出すとか、だから1体に対して100万って出すより全体に70万とか出した方が今偉い時代なんですよね。なんでまあそういうのに慣れちゃってるせいで、あのなんか古くからある友情コンボっていうのの威力とかではなく、なんか使用が物足りなく感じちゃってるなっていう風に感じるんですよね。なんでこのホーミングも本当は強いんだけども、当時のギムレットぐらいはやってくれると思うんですけれども、うん、なんかちょっとね、あの使えるイメージがあんまりね体感で多分ないんだろうね。使えるイメージがねうまく湧かないっていうのがね正直なところですね。だから SS 強そうだよね。壁短縮からの壁すり抜けランダプラスあのレーザー放つ、これ超強いんで、あれなんかいたよなこれな、あの全部に放つ、 あれかディルムットか、ディルムットかなんかがそうじゃなかったっけ。まあその辺のやつと一緒なんであればめっちゃ強い気がしますね。まあでも元攻撃力別に高いキャラではないから、その辺は期待しすぎない方がいいと思うけどね。キラーもないしね。はい、ってのが家康でございましたと。大満足でございます。うん、ちょっともう一瞬あれ周年かなってなった、うん、10.001 周年ぐらい、うん、のタイミングで来たね、モンソニュースなんですけれども、うん、だからもう周年かなってなっちゃったもん、うん、それぐらい、内容が濃かった、うん、まさかコラボ来ると思ってないし、重大恩返しで連打召喚来ると思ってないし、いやー楽しかったっすねニュース見ててね。はい、ってことでね、それぞれのコンテンツも動画にすると思いますし、ジョジョコラボ来ますんで日曜までに全回収か、辛いな辛いけど、まあおそらく全回収してきますのでね、皆さん一緒に楽しんでいければなと思います。ってことで皆さんのコメントもぜひぜひ感想、逆だ、皆さんの感想もコメントに載せていただければなと思います。よろしくお願いします。よかったらね最後にチャンネル登録高評価もしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。